斜面を切るそうなんで、これから切りたいと思います。5日目なんですけど、今日も相変わらず風が強いです。腰痛いですけど頑張ります。
降りた。5日目、これで終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録の方もプチッと押していただいたらと思います。これで終わりたいと思います。